こんばんは。新パイロットきよきよです。今回はついに正式版が公開された島アップデート3について、皆さんが気になるポイントをぎゅっとまとめてお届けします。長かったベータ期間を終えて、どんな新しい要素が加わったのか、早速見ていきましょう。今回の SIM アップデート3は SIM のパフォーマンスの改善、バグ修正、安定性の強化がメインです。またイニビルズさんの A320 をはじめとするたくさんの機体の修正に力が加えられているのがポイントです。機体に関する細かなアップデートは数が多いので、詳しい内容は動画の概要欄にあるリリースノートをチェックしてみてください。この動画ではシミュレーター全体に大きな影響がある変更点に絞ってご紹介します。まずはグラフィックに関する設定の変化です。新しくフレーム生成前のフレームレートリミッターというものが追加されました。この新しく追加された機能は、フレーム生成が始まる前の最大フレームレートを設定できます。例えば 30fps に設定すれば、フレーム生成以外の方法ではそれ以上のフレームレートは出なくなります。この設定のメリットはパソコンへの負荷が軽減され、ゲームのカクつきを減らせることです。特に高リフレッシュレート対応のディスプレイでフレーム生成機能を使っている場合は、そのディスプレイリフレッシュレートの半分に設定すると最も効果が高いというユーザー報告も出ています。カクつきに悩んでいる方は一度試してみてください。2つ目、パッシブ航空機の品質オプション。日本語版ではまだ翻訳が完了していませんが、グローバルレンダリング品質にマイクロソフトフライトシミュレーター2024のアバター、グランドサービス、駐機している機体、トラフィックなどの品質を設定する新しいオプションが追加されました。各項目はそれぞれコンティティが表示される数を調整し、バラエティが表示される種類の多様性を調整します。なので機体の数を単純に減らしたい場合は、クオンティティを低いものに設定してください。オンラインプレイヤーをたくさん表示したい場合は、トラフィックの設定を高めにすることをお勧めします。その3、プラットフォーム間の一貫性の向上。これまでパソコン専用だった動物層の密度、空港車両の密度などのグラフィック設定が Xbox にも追加されました。Xbox ユーザーにとっては限られたリソースをより有効に活用できるようになる嬉しいアップデートですね。4. コントロール UI の改善。コントローラーの設定メニューにフィルターの機能と入力カーブに簡単にアクセスできるショートカットが追加され、設定がより便利になりました。新しいロットカーブシステム。まずロット、レベルオブディテールが何なのかというと、カメラの距離に応じて 3D モデルの細かさを調整し、描画負荷を減らす技術です。例えばカメラの近くにある機体は詳細になり、カメラから遠い山とかは負荷を減らすため、低いテクスチャーなどで表現されます。このシステムに新しい設定としてロットカーブが追加されました。通常はデフォルトでオンになっており、開発者モードでしか変更できません。つまりこれは主にアドオン開発者向けの変更ですが、このアップデートで PMDG777 やイニビルズ A350 などの一部の機体でコックピットのテクスチャーが一時的に低解像度になったり、一部が透明になったりする問題が確認されています。これはアドオンの互換性によるものですが、少し待てば高精細なモデルに戻るので、急いでいなければ大きな問題ではありません。もし同じ現象が起きても慌てずに少し待ってみてください。6. ATC の広範な変更。日本語では効果を実感しにくいですが、言語を英語に設定すると IFR の初期コードロジックや効果の予測、
スターの手順などが大幅に改良されました。英語でも大丈夫な方はぜひ試してその効果を確認してみてください。7. キャリアモードの修正と追加。タキシング時の違反ロジックの修正や、航空機が損傷しているか、燃料が不足してミッションが完了できない場合、巡航をスキップするオプションの無効化。各フライトフェーズをスキップした時に燃料が適切に除去されない問題を修正。ヘリコプターによる貨物輸送、捜索救助といった専門的分野向けの新しいダイアログなど多くの改善が行われています。8. 天候エンジンの調整。メターの情報を無視する特定の空港の問題や、日本の東京のような空港やヘリポートが密集するエリアでライブ天気を使用した際にパフォーマンスが悪化する問題についての改善や、雷雨の動作がよりリアルになりました。今回の天候エンジンの調整は日本に関わる地味ながら嬉しい修正ですね。9. 機体のダウンロードオプションの追加。これまでストリーミングが基本だったアドオンのダウンロードがストレージに直接保存できるようになりました。マーケットプレイスのマイライブラリからインストールしたい機体を選択してダウンロード。準備ができたらインストールの2段階手順で実行できます。アドオンを自分のストレージに保存したい方はこの方法を使用してください。シムアップデート3と同時に2つの新しいコンテンツも追加されました。一つはユーロコプター EC135 ローカルレジェンド21のアイテムになっています。マイクロソフトフライトシミュレーター2024を所有していれば無料で手に入るヘリコプターです。ただ離陸時にいきなり右に回ったりホバリングが難しいなど少しヘリコプターとしては機敏すぎる仕上がりになっています。この機体はマイクロソフトフライトシミュレーター2024のローンチ時の問題に対する感謝を込めたいわば詫び機体のような存在です。ただ個人的にこれを送られてもといった感想です。2つ目がシティアップデート12です。ドイツのゲーム見本市ゲームズコムの開催を記念してミュンスター、ブレーメン、ドイツの5都市がリアルに更新されました。ドイツを頻繁に飛行する方は導入しておくと景色がさらに楽しめますよ。今年のシムアップデートは残すところあと1回となりました。具体的な日程はまだ未定ですが、今後のアップデートではグラフィックやゲームのパフォーマンス問題にさらに注力していくとのことです。新しい情報が入り次第また皆さんにお知らせしたいと思います。今回のアップデートで皆さんが知りたかった情報はありましたか？このアップデートに関する感想をお待ちしています。最後までご視聴くださりありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。それでは良いフライトを。